ゃあ理科だね。理科行きましょう。理科でも全体的に成績が良かった。そうなんだ。理科大好き。1位ですけども、はい、2人います。理科は9点満点。トップはゆうじさん。イエーイ。と、りょうさんです。裏切ってきた。何点ですかそれで。5点です。え、満点ってこと？いや、だから9点って言うて頭を今言っただけだよ。ダメだこいつ。もうダメだ。2位が鎌田さん 4.5 点。あ、ちょっと違った。ちょっとかな。理科はちょっと三角があるんですよね。惜しいな。最下位は2人、琴さんと泉さん。え、お母さんだわ。3.5 点。お、でもそんなあってんの。うん。何があったの？ゼロからの卓球だよ。初めてかも。私も。すげえ、私、やば。頭いいんだよ。ペットボトルを二酸化炭素で満たし、水を少量入れて蓋を閉めてくるとどうなるか。正解から見せていきましょう。はい、へこむ。へこむの？あ、へこむんだ。二酸化炭素に水が溶けて、溶けた二酸化炭素の分だけ空気がなくなるので、ペットボトルがその分へこむっていうことです。へぇ、はい、三角になったのが、りょうさん。炭酸になる。要するに、まあ、混ざって炭酸にはなるので、川崎さんも炭酸になる。ゆうじさんとココさんが同じ間違い方をしています。答えはこちら、マクドナルド。あのメントスコーラみたいな。そうそう、みたいな。私のイメージだった。じゃあ次いきますね。植物が光合成を行うために必要なものを3つ答えなさい。これ結構、うん、私もこれは自信ある。自信ある。全問正解が鎌田さんですね。あれあれ、めっちゃ自信あるよね。鎌田さんの答え、日光、水、二酸化炭素。水地か。太陽が三角です。ゆりさん、そうですね、惜しかった。太陽、酸素ではないですね、二酸化炭素ですね。ゆりさんも惜しいというか。なんで酸素か。それでなんか、葉緑体が難しくなる。うわ、なんかあったね、そんなことが。ココさん、太陽、酸素、緑。女の名前みたいな。泉か、さつきかみたいなことですよ。りょうさんが、太陽、水、風。風大事じゃん。風に当たらないと育たないじゃん。別に空気中でいいんじゃないの、これ風じゃん。何、空気中に何かがある。次参りましょうか。3番は全問正解した人がいません。昆虫の足の数は A 本で、甲殻類、カニ、エビなどの足の数は B 本である。昆虫の足の数が、うん、6。泉さんだけ間違えました。8って書いてある。8本。それが全員正解でした。そして甲殻類の足の数10。そう、これね、10なのよ。80って書いてあった。え、カニってだってさ、ほら、カッコンじゃん。でもあれ10って書いてある。いや、10だろ。これ目、これ目だよ。目、ここに手がついてるから、こいつ。違う違う、これ目飛び出てるじゃん、イカ。うん、あ、イカじゃねえ、カカ。イカでも、カでもねえわ。泉さん正解です。ね、10本って書きました。すごい。それはもう分かってて。いや、なんか10かなっていう。ただそれだけ。だからラッキーって感じ。ああ、やっぱ運がね。そうそうそう。では次です。月は A の方角から登って、B の方角に沈むように動く。うん。私、太陽好きだから自信ある。好きだしね。ここ。私、太陽好きだから絶対大丈夫。いや、好きだし問題。ああ。じゃあ間違えてんだか。西の方角に沈む。やったー。それでいいんだ。逆だと思っちゃった。気持ちいい。浜田さんが真逆に書いてしまったので、泉さんが東から南に。てかまず。いや東がどっちで右が何か分かんない。知らない。私も分かんなかった。分かんないよ、ね。けどなんとなくで書いたら当たった。北が前だったら東はどっち？後ろ。嘘でしょ。マジ？私常に前が東だと思ってた。東西南北っていうかさ、先に東じゃん。だから私の前は絶対東みたいな。
って思ってたの。あと磁場持ってる。私が前向いたらここは東に。はい、東だよ。次いきます。メダカの絵をできるだけ正確に描きなさい。こんなんみんな描けんじゃない。めっちゃ難しかった。全員不正解。え？足生えてんの？正確にってどういうこと？正確にってことなんか特徴があるってことですね。心臓とか鱗ってこと。どこまで描けばいい？正解こちらです。あ、まあそこもあるんだ。なんかメダカっぽい。腹びれとかもあるんだ。ああ、お腹にね。ココさんのメダカです。かわいい。え、でもなんか似てない、さっきの。え、でも1個足りない。1個足りない。1個足りんのか。腹びれか尻びれ、ここが2つないといけないですね、この下。三角ですか？女使うな、今。玉田さんのメダカです。ちょっと足りない。うまいね、やっぱり。なんかディズニーみたいじゃん。マスクがあるんですね。え、そこ？かわいい、キュート。ユージさん。はい。あ、でも上手。あ、おひれと腹のひれがない。ここがお腹がなかった。ないよね。完全に上は口開いてた。ちょっと。サンマみたい。吐いてる時吐きそうだったけど、今落ち着いたから。二日酔いだねー。泉さんのメダカです。かわいい。タイマーどこが？ちげえわい。スーって出るから、アイフィン出てないから。ラスト、りょうさんのメダカです。なに？なにこれ。病気じゃん。病気。あ、ちょっと言ってたもん。ちょっと返しもついてるもん。以上、理科でした。はい。最後、社会。これはちょっと大変。いや、これわかんない。わかんない。一回、じゃあ日本地図抜きの順位を発表します。はい。第1位は浜田さんです。おー。11問中6点。おー、半分ぐらいね。2位がゆうじさん。イエーイ。4点。なんか違う、ね、世界が一緒よ。あとは、お三方一緒です。3点。すごくない？すごい。すごくない？すごくない？取れたんだ。ね、同じとこだったらいいのにね。仲良しかよ。1問目。これなんとなく私分かった。ソロ版？うん、だと思う。そうなんだ。玉田さん正解しております。税務署。ソロ版じゃないの？誰？あれ誰ソロ版があって？ソロ版って。だから形がソロ版で、ソロ版で計算するとこだから。そういうこと？はい。あ、そういう謎解きしたんだ。謎解き。ココさんの答え。ソロ版教室。地図記号にソロ版教室は書いてない。ええ、丸だと思った。ちょっと一つ問題があります。はい。名前で手を抜かないでください。こわなんですよ。わかるかなと思って。でも書くだけ偉くない？泉さんの答え、カネケー。夏カネケー。泉さんが果実園。果実園。果実園って名前は果実園。果実園。良さの答え、ダム。ポンプみたいなやつ。ダムってさ、なんか水止めるやつある。あ、わかる。ああいう人のマーク。これ相手に1年やってきてるから私。お疲れ様。これ全然わかんない。それもこれ答えは、鎌田さんとポコさんが正解です。すごいこと。よいしょ。病院。あ、病院。いや、そんなんでよかったんだ。よかった。どういうこと？泉さん、さすがです。赤十字系。ギャル。りょうさん、献血。一緒だ。地形だよね。じゃあ、ゆうじさんがここで、保険屋さん。この辺の窓口。そういう感じよ。次は、じゃあ、これいきます。てか、私これさ、やったよね。これやったよね。そうそうそう。出たかも。これやったよね。さすまたね。さすまた。前回出たよね。出たよね。今分かっちゃったの。で、やられなかった。やられないよ。落ち着いてくださいとか言って。落ち着いて座ってよ。こちら答え、ゆうじさんが正解です。消防署。そうね、そう、私どっちか迷ったんだよね。そうなんだ。消防か警察か。消防署なんだ。関係なくない？火事になったやつをこれ以上燃え広がらないように崩すためのもの。浜田さんが警察署。そう、迷った。どっちか聞けたらちょっと。ココさん。森林。森林。え、森。これ分かんなかったんだわ。泉さんが郵便局。Y で郵便。イニシャル取っちゃった。あ、そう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 。そうだ、私同じ間違いしてな。そうなんです。え、りょうさん同じ間違いです。
前回も田んぼって書いてこれですよね。わかんなかった。これ全員不正解です。りょうさんの答え、教会。僕が、なんか泉さんの答え、国会。議事堂ってことだな。そうみたい。そうそう、議事堂。確かに確かに多いかなと思って。浜田さんの答え、裁判所。ああ、それと迷った。私ココさんの答え、大使館。危ない。ああ、ぽいぽい。大使館。ゆうじさんの答え、神殿。ぽいぽいぽい。神殿ってなくない日本。ローマ系か。全部系で終わらせた。これ答えは博物館。2も正解者が、いないんだ。いない。これ何だったんだろうね。答えが保健所です。保健所。ゆうじさんの答え、田んぼ。田んぼね。ココさんの答え、田んぼ。一緒かい。田んぼの田じゃん。田中さんの答え、大学。あー、分かんなかったから。ぽいぽいぽい。りょうさんの答え、十字社。赤十字社。医療従事者。あ、赤十字社。医療従事者。人間じゃない。医療従事者はところではないから。めっちゃ動いちゃうから。あ、まあ、そうだ。泉さんの答え、精神病院。もうそう、クロスだから病院系かなと思って。あ、まあ、そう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 。これ最後はみんなってんじゃない。ね、絶対一緒だよね。これは多分絶対やってるね。これは一人だけ不正解がいます。これ間違えるやついるの。ココさんの答え、図書館。よしょ。あ、おーでしょ。あ、合ってる合ってる。ほら、今聞くってなってる人。あー、おかしい、おかしい。あれ、ココさんの答え、本屋。まあまああるよね、本屋。じゃあ、地図記号は以上になります。はい、次、次の空欄に当てはまる言葉を書きなさい。ただし、3は県名、5は国名です。あ、そういうことか。あ、そういうことか。3個県名5個。ね、私もそっちが変わった。ね、でも問題数が足りないのよ。ね、そうだから。そういうことなんだ。それも間違えたわ。逆にうちら合ってるかもね。うちら3点だからね。私たち違うよ。5点。あ、あれ？あれ？社会って誰が？違うよ。社会は3点。うちら3点だよ。理科の。あ、理科？過去の栄光。過去でもねえし、栄光でもねえし。私じゃあこれ結構合ってるけど。本当ですか。うん、じゃあ1問目からいきますね。1956年、日本が国際何々に加盟する。正解者1人です。ココさん。イエーイ。豪華。連合。豪華。くそー。日本が国際連合に加盟する。むしろもう1個何なの。名。連盟。そうです。国際連盟って書いてあるのは鎌田くさんと行さんです。逆にその2つ以外何だったの。ゆうじさんの答え、連合国。国国って書いてたんだ。泉さんの答え、国際情勢。あ、状況報告ね。第2問目、1964年アジアで初めての何々が東京で開かれる。これはね、これは大丈夫でしょ。全員正解です。おお、初めて、初めて、ここに来て。オリンピックですね。はい、やっとね。次、1972年、何々が日本に復帰する。これ分かんない。もう分かんなかった。鎌田さんの答え、沖縄。うん、あ、合ってるこれ。そうです。1972年、沖縄が日本に復帰する。感じ、綺麗ね。で、ゆうじさんも正解です。沖縄。ココさん、ちょっとご説明を。インカーン。これはちょっと読んでなかった。1972年ってリンカーンじゃないと思った。そんな新しくない。もっと昔っていうか、リンカーンってまず復帰とかじゃないじゃん。日本人じゃないし。え、人間でしょ。りょうさんの答え、1972年、活気が日本に。続いてちょっと泉さん、すぐ言っていいですか。はい。国旗が日本に。なんか通ずるものあるね。気分でんじゃん。はい、国旗を受け。イエーイ。わあ、すごいわ。ここだったら、やっぱり何か言われてた通りだったわ。そうなると思ったのよ。私でも後の2つ正解してるからね。4問目、1995年阪神淡路何々が起こる。答えは大震災。
はい。はい。これはだってね。1名を除いて正解。誰？嘘でしょ？え？なになになに？え？大震災。あ、災が漢字が違う。え？炎じゃない？炎ね。え、待って、民間って書いてあるんだけど。私じゃん。火が一本多い。本当だ。火が一本。5問目いきます。2002年、日本と何々でサッカーワールドカップが開かれる。これは正解者は1名。浜田さんのみです。韓国か。韓国です。そうなんだ。日韓ワールドカップ。ああ、聞いたことある。どっちか。そうなんだ。どっちか。ふこさんの答え、ドイツ。ゆうじさんの答え、ローマ。国じゃねえじゃん。イタリアの人。あ、そう。国名って書いてあるじゃん。ごめんなさい。もうそもそも合ってないから。りょうさんと泉さんの答え。また言ったか。何？ブラジル。やっぱりいいかなって。ブラジルかなみたいな。あ、じゃああれだ。あ、日本地図。あ、日本地図ね。あんな雰囲気が出せるよね。雰囲気。企画もみたいな。ちょっと皆さんが見て、これ許せるか許せないか。あ、一人ずつみんな印象点でいこう。まず鎌田さん。でもすごい雑に書いちゃった。すごいこんな腕が一切こんなにあんのすごくないこれもう絵画のタッチじゃん。このこれなんですか。沖縄のつもりで描いたけど大きいよね。でそれ石垣。あ、これ石垣。あ、なるほどね。それ石垣。全然 OK じゃない。 OK じゃん。じゃあこれは丸。うん、よと。じゃあ鎌田さん7点わーい。すごいこ、濃さ。実はこちら。ほら、あ、でもあ、まあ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 。でも一番上うんこみたいじゃない。へぇーでもちなみにこれ何これ。これですよね。そう、でも沖縄そこじゃねえから。でもニュースであそこにある。あ、そうだよ、聞いてね。あれは入りきらないから。これと同じタイプの方がいらっしゃいます。りょうさん、仕込みがない。仕込みがないの。ジャパネットのマークみたいな。どうしましょうか。こうさん 0.5 点。0.5 点。やった。こっちはもうあれ。一緒じゃん。違うよ、四国ないもん。四国ないもん。あの、長いとこに含まれてるの。別個だわ、慣れてきた。次行きます。ユージさん。なんか。なんかこれ、アメリカっていうか、なんか外国の地図。餌食べてる犬。何あれ、周りの点々。あの、沖縄の周りの島。離島です。沖縄と離島。切り取り線みたいな、ちょっと。待ってる待ってるじゃないですか、配置も。でも、必要なものは揃ってる。揃ってる、そうそうそう。九州でかいけど。そうね。では、いけ。もういいんじゃない。いやいや。問題の。問題のラスト。ラスボス。お願いします。ちょっとうんこみたいなね。色を塗っちゃったから。そうね、なんか、しかも、シナ海っていうか、東シナ海だし、ここ東シナ海でもないし。ああ、そうなんだ。太平洋の方も、あの、日本海だよね、そっち。あ、そうなんだ。やっぱ沖縄ですかね。それはなんか沖縄です。あの、ニュースの。朝のニュースは上にあるから。本当に沖縄がそこにあるって思ってる人いるんだなって思っちゃった。5分の3よ。多数決で言ったらこっちがもう合ってるみたいになる。まあ確かに。確かに。終わりました。終わりました。お疲れ様でした。アピールの時間。ああ、本当に。ピルノの時間を。アラームがね。すいません。総合順位、じゃあまず第1位から。第1位は浜崎さんで17.5点。すごい。2位の人は13点。おお。2位はユージさんです。イエーイ。まあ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 、ここまでは分かってる。ここまでは分かってる。ここの勝負だね。今話題に入ってないから。今ここのいや、うん、いや、あの、それぞれ一回ちょっといい点取ってるから、うちらゆっくりしてて。第3位です。第3位2人います。誰？一緒だけ仲いいねとか急に裏切るんだよ。一緒だったの。8点ですね。だからあれをひらがなで書いときゃ3位だったんだ。そうだね。りょうさんも本当に理科ですね。やっぱ理科がすごかったね。5点が効いてますね。他でだから何点しか取ってないから。だって他の教科に2つともに0点だから。そうそうだよ。じゃあもうこれでやめなさい。今日もあり
すごい来て初めて初めて結構レベル高いね、高い高い